らテロップ既婚者既婚者既婚者独身でテロップ出してもらったら700再生だ。さあ始まりました、トワカーゴ、トワカーゴボラボラ YouTube 始まりました。やめたほうがいい、やめたほうがいい、トワカーゴで今お困りのことは何ですか。それはお困りといえば弊社の竹内課長に恋人ができないことをみんな危惧しておりますか。47歳以下がいいっていうことですね。募集中上限47歳ですね。47で47歳ドライバーと竹内課長の恋人募集と年収とか一応生々しいですね、婚活みたいな感じで、あと趣味とかこう一応どんなインタビューカットはできないです。もうカメラ止めたらあかんから、カメラ止めるなってね社長に言われてますんで、まず、はい、タイプそうです、タイプですね。多分それ馬入らないんじゃないですか。大丈夫ですか。あ、馬面の子は好みってことですか。そうまたそうやってこう角間の品位を下げる品位を下げる、もともと下がっとるわ下がっとるわ。ボクシー来たらいつも通りねリフトで持ち上げてねトラックやりましょう、やりましょう ね、 ねアルファーズベルファイアで一緒でベルファイアも前やったんでね、あ、ね、日本の時ね、はい、次、はい、これは何もないですよ。青山さんは最近どうでしょうか。いやもう、まあ、順風満帆順風満帆順調もうあれですね、やっぱりあれ婚活しようと思って完全にあれ完全にかぶっとしたんですね。田中新長どうでしょうか、最近どうでしょう。投資の悩み以外です。竹内課長のね、はい、彼女ができるやばいし、これだけがもう毎日心配で、やっぱり支店長としてそれが心配で、はい、そうですよね。これはもう毎日気がかりで、なんとかちょっとあの彼女を作ってあげたいなと思う。そうですね、なかなか第一歩が踏み出せない。ほんまですね。ちょっとその企画を今日作ってもらいたいな。どうでしょう今日今晩と今晩ちょっと引っ掛け橋とか行ってねやっちゃいますか、やっちゃいますか。あ、お疲れ様ですね。じゃあやっちゃいましょう。はい、真面目なトーン言わんで誰かに後押しをしてもらう。でもなんか100人ぐらい声かけたら1人はワンちゃんあるかもしれないです。ワンちゃん100人チャレンジ、100人チャレンジ、突撃100人チャレンジ。はい、ということでね、トワカーゴ本日もまったりタイムです。お疲れ様です、トンポナカです。今日はトワカーゴ門真支店に来ています。はい、ということでね、今日は門真支店で何をするかというと、はい、以前にもやったんですが、このねサイドのミラー、このね下の、アンダーミラーですね、プロヒアに関しては運転席側についてて、助手席側にもこれね2箇所ついてます。クオンはね運転席側ついてないんですよね、助手席側しかないです。はい、ほんでからね、はい、スーパーグレード、運転席側も助手席側もないように見えるんですけど、ここにアンダーミラーついてます。以前ねあのトラック駐車場に停めたままちょっとこのミラーのね角度を変えるとまあめっちゃ見えるよっていう動画撮ったんですが、今回はトラックをこのね真ん中に出してどれぐらい見えるかっていうのをね徹底的に検証したいと思います。あれ、これなんか予備車って聞いたんやけど誰か乗ってはんのかな。よし、はい、ほんならこのね駐車場の大体真ん中らへんに止めました。はい、こんな感じでねトラックを止めました。はい、ほんで横にはこんな感じでトラック止まってます。で左側もトラック止まってます。しゃ、どんだけミラー好きやねんって言われると思うんですけど、はい、このね僕の運転ポジションからこのミラーを見たら
今こんな感じで映ってます。はい、アップします。はい、ここにプロヒアが止まってます。ほんで向こうにクオンがあって、で 1,2,3 台止まってますね。はい、今こんな感じで見えてます。じゃあこのミラーをグッて押し込んで、ここのボデ、自分が乗ってるトラックのボデを、まあもうちょっと映らんぐらいまでグッて向こうに押します。はい、向こうにグッて押し込むと、はい、どうでしょうか。あら、すごい。もうね、もう一台ここに端っこにトラックが見えてますね。このトラックはどこにあるかというと、はい、すぐ真横です。はい、すぐ真横に止まっています。これね、もうちょっと気分的に押してもいいから、もうちょっと押します。グッと、はい、グッと押す。このだから、このミラーを結構ね、グッと押し込んで合わすと、結構ね、向こうの方まで見えるんですよ。こんな感じで、わかります？こっち分かりにくいねんけど、だからこれって意外と、ほら、白バイって結構斜め後ろの方とか走ってついてきたりするやんか。そういうのも結構これで見えます。これはね、絶対にちゃんとね、角度調整して運転したらね、まあ安全にもつながると思いますよ、本当に。右折左折の時にね、はい、こんな感じでどうでしょうか。だから上のミラーではもう、この日野のプロヒアがもうほんまちょろっと映ってるところからしか映ってないけど、この下のミラーやったらこんなに広角に映ります。このミラーちょっとグッて丸くなってるから、そう、ほんでこんな広角に映んねんけど、これはね、絶対に駆使してちょっとね、調整して運転したら安全につながると思います。こんな感じでね、どうでしょうか。そう、だからこのクオンとか、こう上のミラーだけしかないねやんか。でも日野はこの下のミラーもあるから、ぜひぜひこれ活用してみてください。ほんでね、運転席側から見た、はい、これね、助手席側です。はい、結構ね、助手席側の足元とかもね、大事なんですけど、まあほんまにこの角度でもうちょっと向こうまでグッと押し込んだら、もっとね、いい感じに映ると思うんですよ。今どうでしょうか。スーパーグレート、奥からスーパーグレートとプロヒアが2台この角っこにちょっと映ってますね、左上に。これをちょっとこのね、自社のボディをもうちょっとこう隠れるぐらい外側にちょっと調整してみますね。はい、ほんなら、ちょっとね、外側にグッと、押し出してみました。一応自社のトラックは、ちょっとギリ映ってます。ギリっていうか、十分映ってますね。はい。ほんで、これぐらい外に向けると、さっきまで、奥のプロヒアとスーパーグレートしか映ってなかったけど、その横のプロヒアも映ってますね。しっかりくっきり映ってますね。はい。すごい映ってますね。はい。ということで、今日もね、このアンダーミラーの調整で、結構ね、広く見えますよっていう動画をね、制作してみました。はい、これが運転席側ですけど、もうね、この横のクオンですけど、もうすぐ横に止まってるクオンが、もう映ってます。このクオンが、このミラーに映ってます。はい。こんな感じですね。はい。もうトラックのすぐキワキワに、止まってるトラックがね、こうやってミラーだけで見えるんでね、結構広範囲に見えますよ。もうここからこんな感じで見えますね。はい、ほんで助手席側のミラーも、はい、こんな感じでね、ちょっと合わせたらトラックがもう一台映るようになりました。改めまして、ほんぱなかです。ということでね、今日はこのね、ミラー、運転席と助手席のミラーの下にあるアンダーミラーを合わせたら、こんだけ広く映りますよっていう、動画をね、また作ってしまいました。これほんまに、まあ、いや、そうは、使い方間違え、それは使い方間違ってるでっていう方も、やっぱりいてると思うんですけど、でも、このアンダーミラーの角度で、こんだけ広範囲に見えるから、もう、この調整の仕方次第では、もうほんまに、運転の安心感が、もうね、1.5 倍は上がると思います。本当に。左折とか、もうほんまに見えへんなーっ
ていう時も上のミラーでは見えへん部分がアンダーミラーではグッとワイドに見えるんで、もうこれはねぜひやってみてください。本舗なんかからのね、ちょっとね、小ネタ特集みたいな感じなんですけど、まあほんまにちょっとこのアンダーミラーだけは結構こう広めたいなって思ってます。はい、ほんならもう今日ね、ちょっとこの動画だけで今日は終わりたいと思います。じゃあトラック直します。よし、窓目。よし、はい、よっしゃ。今日の、ミラーの講習は終わりです。皆さんね、お仕事ご安全です。本舗中でした。バイバイ。こっち行ったな。はかどらんですか。はかどらん。もうな、旗から見ときます。旗から見とくんですか。はい、旗から。はい、今日東和カーゴ、整備工場にもちょっとね顔出してみました。今ねタイヤチェンジャーでタイヤ交換してます。今日はね、ちょっと忙しいみたいなんでね、あまり話しかけるんとかね、やめときます。はい、こんな感じ。はい、こんな感じ。今日は三軸交渉のタイヤ交換やから、タイヤ大きいですね。はい、おー、新品のタイヤもある。うわ、新品のタイヤってこんなにごっついんや、山。すごいな。はい、タイヤの中はこんな感じで、線が入ってます。これは東洋タイヤ。あ、もうミシュランではないんですね。東洋タイヤなんですね。あ、話しかけてありがとうございます。もう答えてくれてありがとうございます、ね、なんやかんやサービス精神はね旺盛なんで、皆さんほんと頑張ってください。はい、お疲れ様です。また次回、あ、よろしくお願いします。現場からでした。